どうも、ペオさんです。今回は、戦士で死者の宮殿を踏破した感想をお話しします。ガチ勢の方から、戦士がもっといい、との声を多数見かけました。少しでも踏破する確率を上げて、皆さんに成功をつかんでもらいたいので、戦士で挑戦したのですが、結論から言うと、戦士やばいぐらいすごいです。そこで、暗黒騎士だと厳しい結果になるであろう状況が、戦士だとなんとかなってしまった状況を紹介してきます。ゾネ戦までやってきました。暗黒騎士だとここでは防御強化なしでも勝てるというお話をしましたが、戦士も同じように、勝つことはできます。しかし唯一、暗黒騎士と比較した時に戦士が大変な場所です。理由としては、1、攻撃力アップのバフをつけるために、コンボ3段目を入れる必要があること。2、メテオモード中に最低2回、ヒットポイントを戻す必要があります。暗黒騎士の場合、1は暗黒の剣がアビリティなのでお手軽にバフを乗せられる。2はリビで使用後は、通常コンボを使えばヒットポイントが回復するので、メテオ2発目だけに回復意識を持てばいいです。ただ、ここを戦士で乗り越えられればかなり楽になることは間違いありません。この動画は 6.28 以降に撮ったものですが、フェルクリーブが情報修正されています。数値的には、たったの20ですが、この後のバースト時に表示されるダメージを見ると、たったの20、というその考えを改める必要があります。バースト前までスキップしました。過去に5回敗れているので、リトライできるように時間を多めに残していますが、果たして、行くぞー。バーサク、フェルクリーブ。フェルクリーブ。フェルクリーブ、ウォークライ。フェルクリーブ。ヘビースイング。原初の直感。ネーム。シュトルムブエント。ヘビースイング。ネーム。シュトルムブエント。ヘビースイング、エクリブリウム、スリルオブバトル。ネーム。飛躍。シュトルムブエント、スリルオブバトルオフ。ヘビースイング。ネーム。フェルクリーブ。ホルムジャング。フェルクリーブ。シュトルムブエント。ネーム。へえ、カモン。無事に討伐できました。バーサク時のフェルクリーブで、6000ダメージが2回出ていましたが、なんと、6.28 以前の減薬使用時のダメージよりも多く出ています。ポーションも未使用で討伐できたので、回復が追いつきそうにないタイミングで使うといいかもですね。さて、ここからは戦士をやってて良かった点を紹介します。まずは、無敵技が使いやすかったです。暗黒騎士の無敵技よりもリキャストが早く、原初の直感でヒットポイントがもりもり回復するので、地雷を使うことで、多くの敵を一気に倒せるのが魅力的でした。練習は必要ですが、慣れてくるとこういう倒し方は、やっていて楽しいです。ただ、敵を選ばないと非常に危険です。個人的には、リレイズを使ってやってほしいです。まとめすぎてやられてしまっても、責任は取れません。でも、楽しいですよ。お次はこちら。銀箱の爆発を狙って、サスカッチのヒットポイントを減らそうとしています。トラップが爆発して、思惑通りとなりましたが、視覚外から、ホワイトウルフが参戦。形態変化ぐらいは使わざるを得ない場面なのですが、原初の直感から、範囲攻撃を使ってヒットポイントを回復していきます。エクリブリウムでさらに回復できる手段も残っています。さすがに戦士、ずるいって思っちゃいました。土器の消費もなく、危機を脱出、戦士。すごい。戦士でも防御強化さえかかっていれば、討伐できちゃいます。図体がでかくて、攻撃力も高いので、当然ヒットポイントも高いと思いますが、実はヒットポイントは、29000弱と、クレイクローと比べると約1000ぐらいしか変わりません。それに比べて、フラットボームは35000、ガルムに至っては4万もヒットポイントがあります。ガルムは巡回でかつ比較的狩りやすい敵ですが、残り時間を見て狩る必要がありそうです。ここからは、3つほど知っておくといいかもしれない情報をお届けします。1つ目は、ノックバック禁止。ノックバック禁止は、マンティコアの効果が発揮できないデバフですが、
この階層に限っては、バフにもなり得ます。フラットボームやクレイクローの引き寄せは、アムレンが効かない引き寄せですが、自分にもノックバック効果が働いているため、引き寄せを食らうことがなくなります。引き寄せを気功師で止めるのはなかなか難しいことだと思います。防御強化推奨にはなりますが、自身でやられることはないので、気功師で挑戦している方で、このような場面に遭遇したら討伐を検討してみてください。お次は、モンスターハウスの敵と形態変化について。まずは4倍速でフラットボームを討伐していきますが、画面奥にいるフラットドラゴンに注目してください。フラットボームを討伐しましたが、その間1回もフラットドラゴンが移動しませんでした。大きいモンスターにありがちですが、時々このようにいつまで経っても向きが変わらないことがあります。形態変化を使ってみると、モンスターのサークルが小さくなった結果、フラットドラゴンの向きが変わりました。個人的には、手持ちからこのような使い方はあまりおすすめできないですが、その場をやり過ごす選択肢の一つとして、知っておくといいかなと思います。最後は、巡回の移動に関して、行き止まりではない部屋を通過するときは、どちらかによって移動します。接近感知が巡回している際は、どちら側によるのか確認してから移動してください。タンクは問題ないですが、気功師で191から出現するアイアンコースに絡まれたらやられる可能性大です。アイアンコース戦、油断さえしなければ、戦士でも問題なく討伐できました。原初の直感の使い勝手がいいので、色々なものを消費して戦うようなことがありませんでした。すべての敵が討伐できるので、マンティコアを一つでも温存してこの階層にたどり着きたかったですが、残り時間が少ない中で、モンスターハウスの奥に転送があったりと恵まれない回でした。リレイズの効果があれば、地雷を利用した時短もできたんですけどね。戦士だからなんとかなってしまったと思われる場面。アイテム使用禁止状態でナイトと戦ってみました。おまけで攻撃力ダウンがついています。ほぼフルバフ状態で戦いましたが、勝つことができました。暗黒騎士だと、リビデを使って勝てたかどうかだったと思います。周りの方が、戦士の方がもっといい、と言われていることも納得できました。とはいえ、キャラ性能だけでクリアできるほど、死者の宮殿は甘くないことも改めて実感しました。本当に、面白いコンテンツです。戦士だからできたクリブの使い方。敵排除が切れなかったので、敵を多く倒す必要がありました。敵を引っ掛けてから、形態変化をしよう。原初の直感でヒットポイントを戻してからのクリブで敵を倒しました。ここからは要検証なのですが、暗黒騎士の攻撃力アップのバフにはクリブの効果が載っていましたが、戦士も同じようなことができるのかどうか、です。もし、知っている方がいらっしゃいましたらコメントで教えてください。終わりに、感想した感想なのですが、ゾネ戦を除いては、戦士の方が厳しい環境下でもなんとかなってしまったので、踏破するなら、戦士で挑戦してほしいなとは思いました。ただ、180の難易度は高いので、踏破されている動画から動きを参考にしてくれればと思います。今回は、戦士で死者の宮殿を踏破した感想をお話ししました。この動画がためになったという方がいらっしゃいましたら、ぜひ高評価よろしくお願いします。ついでに、チャンネル登録もよろしくお願いします。この動画がきっかけで、ソロ踏破の挑戦者が増えることを祈っています。ご視聴ありがとうございました。またね。